体重産経女流家 A リーグ実況の小笠原奈緒です。そして解説は引き続き第7期麻雀グランプリマックスを獲得佐々木久人が務めます。佐々木プロよろしくお願いします。お願いします。さあいよいよ最終戦です。対局の準備できたようです。第13期女流家 A リーグ最終節最終戦東杯の開始です。さあ山田博之前によって最終戦開始されました。ちいちゃから内田、なんちゃに石田、シャーチャに松岡、ペーチャに魚谷の並びです。ドラが今さあここで成績が出ましたが全然違う。はい、1278とちょっと分かれましたが、これはもうどうですか。見て9位と8位の差、はい、2.5 ポイントです、はい、2人とも、石田が稲岡との差 6.6 ポイント、うん、大谷と稲岡が 2.5 ポイントとなっています。なので少しでも沈めば、だからそうですね、2人は絶対沈めないですね、はいはい、そして2人とも沈み、秋よりポイントが下になると2人とも、ね、うん、プレーオフに進めないということもありますね。そして秋がプレーオフにという展開もあります。なかなか考えづらい展開だったけどね、それも、はい、いやーこの最終戦どうなるんでしょうか。もう2人は内田と松岡は結局を回しに行く感じなんですかね。まあね、テーマはしっかりしてますよ。その余裕ある分だけ、はい、まあ、数字伸ばしてもいいし、はい、うん、場合によっちゃ曲回してもいいし、うん、ただ2人は、まあ、上を見る数字伸ばすというよりも、はい、やっぱ下がね見えてますから、そうですね、沈まない方にってなりそうだよね、はい、石田と魚谷です。現状は石田が上、そして魚谷が8位、プレーオフの1個下9位が稲岡です。始まる前は稲岡が8位でした。松岡がぐんと順位を伸ばして2位まで来ています。現在最終戦ドラドラは魚谷、一面つ完成打ちた流派が統一。でもここは自然に親番連チャンできるならしていく感じですかね。ここで久人さん応援していますと来ていますがどういうことでしょう。ありがとうございます。さあイーシャンテン、まあね、プレーオフはポイント持ち越しということでポイントも稼ぎたいところですが、プレーオフを離れてしまったらね、うん、悲しいですから。石田がイーシャンテン、今年度終了ですよね。その、はい、終わってしまいます。残すは王位戦、王位戦ね。ペンちゃん払い大谷、もう稲岡もね、そして秋もちょっと画面から目が離せなくなってるんではないでしょうか、うん、全然ありえますからね、うん、さあここでどうするか。3色諦めますか、うん、ピンツのペンちゃんはあるんでしょうか。さあここはローピン縦にジーピン切りとしました。3色を意識してますね。はい、泣きも入れていくという構えでしょうか。どうなんでしょう。流派が暗号になっていいシャンテン、泣いたからといって上がりやすいわけではないけど、そうですね、ペンちゃんペンちゃん、ドラドラが大谷、いいじゃんて、カンちゃんにゃんめんです。現在トーン1曲、石田と大谷がマイナスをすると危ない状況です。おーシャーを切って目いっぱい、ローソーが通るわけではないですね。もうちょっと危ないかなということでしょうか。お、来ました、チュンチュンかローピン、ローピン、ローピンってばチャンタですね、はい、ローピンが通せるならローピンを切っていきます、
まあ、ドラ重なりでチュンポンっていう、まあ、ちょっと順目深いけどね、はい、合間が来てもカバーができる、うん、そういう手もありますよね、うん、来ますね。怖い、これやだな、やめてやめてよ、怖いよ。三ピンあまりないね。あ、ないのか。打たれそうなのも石田はローピン引いた時ぐらいか。うん、でもいどうかな、ローソー止めてるからな。これ三ピンとかあるのかも。うん、そうだ、今ローピンローピンってなってるからです、ね、ちょっと危ないかもしれない。ウーソーとか持ってきたら、うん、危ないかも。管理山のテンパイ、打ち手がテンパイです。パーマンしのいでます。ペン3ピンの闇点3色、ちゃんたもついてドラもある。換算層でリーチ、ドラドラの大谷、これを受けて3者はどうしていくんでしょうか。ローソー押した。めっちゃ押してるやん。ローソー合わせる石田、嘘、みんな押してますね。これは1ピンが打てるから大丈夫と、はい、あ、3ピン筋になってテンポ入ったところでどうすんの。3ピン筋、いやめっちゃこれでも押してますよ。2人押してる。でもみんなの筋だわ。でも見えてない。いやちょっと打ちたくなるな。なりますね。これ1人になってんですもんね。冷静に1ピン打てるか。いや素晴らしい石田、ここがもう素晴らしいところ。3人テンパイで流局です。うん、ペン3ピン打てたらすごかったよ。めっちゃ高いですもんね。ちゃんと3色法廷ドライチ、はい、あれは結構終わりが見えるようなね、うん、石田はでもこういうのあんま打たないですもんね、はい、イメージ的に、うん、素晴らしい。欲に駆られず、そのスレスレの勝負をほとんどしないタイプだから、うん、まあそうでしたね、本当に安全に、はい、トン一局一本場、ドラがウーマン、うん、こういう状況になるとちょっとバランス崩して行っちゃおうかなとか、うん、そうね、なんかなっちゃったりもそうですけどね、うん、揺れないですね。パーピンが縦に来ます。内田が親番中、もう内田もブンってきましたね。いった関係あるかいみたいな強いわ、うん、リードが縦に、うん、ここは目いっぱいの白切りです。またちゃんとなるじゃん、はい、挽回なるかした。流派は仕掛けず、うん、うわ挽回した、すごい。お松岡もいいの来ましたね。いいシャンテンですね。めちゃめちゃ広いいいシャンテンですね、はい、俺はぶつかるか。私なら関数ピンテンパイ取ってるから多分3ピン打たないんでね。そういうの来てました。そう打つでしょみたいな。打つでしょって、うん、こっちにも来てました。あ、テンパイですね。これはイーマンですか。何がいいですか。イーマンリーチだ。チーピン、はい、リーチピンフドラスチーピンです。すぐにスーピンをつかみます。ウォタニ、ただちょっと形が苦しいのでここはペー白。猿なら打ってたっていうのはなんか分かる気がする、ね、でもまあ当然どうだろう、その前のローソン打つだろうからな、はい、あそうですね、うん、だから、うんうんうん、多分やっぱり関数ピンにはなりそうな感じはしますよね、うんうん、ローソン打ってますね先に。さあもうリーチが入っています。ちょっと大谷が安全牌が苦しいか。いや石田も
リャンピンゲーム2。スッチーピンは自身で1枚使っている。スーピンは3枚使われ、残り山3です。スーソーは取っていない。チューンの統一、チューンは2枚切れです。沈めない麻雀ですからね。うん、難しいね。はい、序盤に劣勢になって、まあ、どっかでやっぱり勝負いかなきゃいけないから、うん、どこを勝負どこにするか重要ですね、うん、そうですね。この感じだと先制打っても2人なんか降りてくれない感じですもんね、今んとこ、うん、3ピンです。現物松岡がリーチ、リーチピンフドラの3900です。もう数ピンはなくなっています。残すは G ピンの2枚。3ピンといきます。これは龍玉か松岡のつま上がりか。ちょっとここから復活は厳しそうですよね、三者は、うん、そうですね、うん、一人テンパイは十分ですよね、はい、曲は潰れるわ、はい、加点はできるわ、オーライですね、うん、さあもう残りとも少なくなってまいりました。まだ GP は1枚になっています。松岡の妻はあと1回。皆さん安牌も足りるでしょうか。積もれず。内田は GP を持ってくる。ちょっと安全牌ないかな。いいマンがありますね。石田が配手、龍玉です。松岡一人転牌。さあこれでトン2局の日本馬供託が2本となりました。ここもちょっと大きいんじゃないですか、この2本が、うん、ゲットしたいですね。はい、ゲットできるのは誰なのか。現在下が親番。もう石田は魚谷より下には行ってますからね。そうだね、うん、現状は稲岡より下にいます、うん、難しいよな、はい、どこを勝負どころにするかと。親番も一つの勝負どころですか。そこまで石田はそういうタイプでもない気がするね。親でもやっぱしっかり降りてってますよね。そうですね。今回はチューンが統一の手、泣きは入れていくんでしょうか。形は整ってはいますね、うん、目いっぱいか。酸素切りです。地下での難を残します。さあ石田チューンを1枚目からポン。これでイーシャンテン、リャンカンリャンメンのイーシャンテンです。
教託をゲットできれば、はい、とりあえずこんなんでもね浮きに回れそうですもんね、はい、大きいです。さあチートイツをやめるかローワン打つか、うん、それでもチートイツでも何打つか。おーチートイツですねパーピンっていうのは。もう固定しましたね縦に。内田はどうでしょうか。あパーピン打っていきました。まっすぐということですね。まあ松岡に合わせた感じがあるからね。大谷の手形がいいですねかなり。はい、いや下どうだ。まあ、あの打位速度だともう折りに回ってる感じあるけどね、うんうんうん、あの内田はい、はい、来ました三面ちゃんドラ引きだからサブロー急走、はい、リーチピンフドラ。いやー石田が苦しいか。いや一発キャッチ現物だけど一旦にゃんそう。いやでもサブロー急走いやこれきついね、うん、それ言っちゃうかもしれない。あつもリーチピンフつもドラ1300、2600、1500、2800のつも上がりは大谷です。大谷一段はね、うん、苦しい位置にいましたがここはちょっとホッとできたかもしれないですね、うん、大きな上がりとなります。教託2本付き。さあこれでトーン3局松岡の親番です。石田は親番が1回終わって23200点、ドラがローマン、こちら松岡の手配です。メンツはまだない、ドラもない、ジュンがドイツは魚谷、千田はドラ1、リュウハドイツ、石田はマンツで一メンツ、まあ、手はまあまあですけど、はい、打点がなさそうな感じですね、はい。ローソーが縦に来ます。石田の優位は 6.6 だったんですねもともと。 6.6p 大谷はちょっと余裕ができたので、うん、さっさとかわす局面も増えるんでしょうか、ね、そうなると石田的には苦しくはなってくるんですかね、うん、それを捉えられればいいですけど、ただ本当に親でバッと手が入ったらもうどこまでも攻めるあれに入りますよね、はい、はい。カローマン引き入れる松岡一歩前進です。チームは引き入れます。一面つ完成、うん、チームは一枚目は泣いてないわけですね、はい、内田も龍派は一枚目は泣いてない、スルー、うん、これはどうでしょうか。うん、両面を固定させます。3ピンが、まあ、自分の目から3枚見えてて、はい、両ピンが上がりやすいだろうと最終形になった時、お上がりやすいところは固定しよう、うん、そうですね、具形残ってますからね、うん、ペン酸素がちょっとネックです。あ、これで両層いそうとなります、うん、でチュンポンして、はい、十分形に育っています。シダモリューハポンして両面待ち、はい、もうみんな手が伸びてきてる、ね、伸びています。ナンは一枚切れ、イーソーは石田の現物で親の筋、はい、パーマの方が危険になりやすい、うん、3色も見えてきたね、うん、手が育ってくる、関数アンチなんかはありそうですよね。おでいそういそうですか、ただローピン切ってるわ、うんとだ売り点です。引き戻せればいいな。お石田もなんでピンフにしなかったね、
なんなん、うん、E 班でも欲しいとこですけど、うん、ドラのローワンとか弾くとね、はい、そうですね、うん、ただトンションパイですから泣かれても、ね、守備的な打ち方であるけど当然、うん、じゃあ石田らしい位置だとは言えますね、うん、おお、カンスーマンでリーチです。リーチトラ、ここもリーチなんですね、うん、お、サブロソは勝負じゃないですか。リーチいくかな。三走が役なし、ここは勝負、上位の2名が戦っている。サブロソ、サブロソ対カンスーマン。カンスーマンも1枚、うん、大谷はリャンピンの地位チュンチュン、うん、そうですね、チュンチュンしてのタンヤオです。なんだなんだチーマン大丈夫。石田イーシャンテン、さあどうだ。現在二権利地、トーンを重ねたのは石田。大谷天杯が入りません。牛蔵入ったのか。あ、すごい危ない。あ、本当だ。でもあんま打たないんだよな。打たなそう、これは。イースワが取ってるわけないもんね、うん、親に取ってないですもんね。うん、普段なら何を打つんでしょうか。トーンですかね。トーンが安全、あ、ローピンが筋なのか。ここはトーン。あ、内田の上がりとなりました。リーチドラ2600、松岡の宝珠です。これで曲が進みます。大谷にすればありがたい。はい、うん、石田が苦しい、みんな来ますもんね、うん、ドラキューピン。ただもうどっかで本当に勝負どころ見つけ出さないといけないですもんね、はい、石田にしても。はい、もうどんどん後がなくなってきますからね、うん、早く勝負どころを見つけたい。親番が大谷です。トーンが統一の石田、現在トーン4局。石田が3着に上がるとして、うん、2.6 の沈みまで耐えられますか。 2.6 というか27,400点、もう3着だったら、はい、稲岡と同点なんですよね、はい、同点の場合は石田がプレーオフです、うん、だから必ずしも浮かなければいけないってわけではなくて、うん、って、ね、思うとね、まだ全然いけますよ、うん、ただまあ浮く方が確実ではあるんだけど、はい、さあ松岡が仕掛けを入れました。ペン3ピンの地、あ、ドラドラか。9ピンがドラ、ただこれは言いそうじゃないと上がれない、うん、か白の重なりか。わ、言いそう、入ってた。 うひょ、言いそうは残り1枚、はい、9ピンが山にはないんですよね。はい、石田と内田が使っています。厳しいですねこれ。厳しいっす、うん、でも普段通りの仕掛けなんですかね。まあドラ9ピンですからちょっと嫌な仕掛けではありますよね。はい、周りからってことですか。うん、
それなりに点数ありそうだなって考えじゃないですか、うんうん、だって3品1枚目ですもんね。純ちゃんドロドロとかあがもう入っててもおかしくない、おかしくないです。まあテンパってるかどうかは分かんないけど手役としてね、はい、はい、ちょっと受けなさいよみたいな意味も込めてるんですかね、うん、松岡は。一度イシャンテン、はい、カンチーソーパーピン、ランソー、カンチーソーテンパイ、うん、石田がカンチーソーのウソ引きでチーソー3色、はい、役なしです。サブローソーピンフドライシテンパイ、おお、積もりつもるかちょっと悩んだのかな、うん、はい、積もドライチ500銭、ここは積もった方がいいですよね、いいんじゃないですか、仕掛け入ってるしね、はい、500銭の積も上がり、パーソーキって嘘も、ね、嘘で3色だから、はい、その点も当然あるんですけど、うん、決まれば大きいですもんね、うん、南入最終戦、南入です。内田の親番ドラガン、南、あら良さそう、マンズがたくさんあります、わドラも1枚ペロン、最後はピンズとソーズでした、決まれば大きい、一面ず完成、白が統一です。これは仕掛けを入れていくか、龍が統一は松岡も交渉にかかるか、うん、仕掛けをあの石田が入れるんだったら本一番持ってきたいですけどね、はい、あ打点が欲しいですか、ソーズの本一、うん、キューピンつもぎり、うん、つもぎりということでソーズの、ね、当然一色見てますよ ね、 ますね、トラ1枚、大谷も手がいいですよ、3色あるから 1,2,3 の3色、うん、シャンテン、つもぎりもあドラ切った、おドラから行きました、とても強気です、ガンパーピンを引き入れるのは松岡、親がもうドラを切っている、考えてのドラ切りでした、ドラ打たれると本一までいけるかどうかですね、石田がね、はい、あちょっとスピード的に、うん、間に合うかどうか、うん、これでも本日行くか、間に合うかなと思いながら、うん、ウーピン白だ、出ません、二差しの変化もあるからね、トン切りか、はい、まあ、ピンフでもいいんですけど局面的には、はい、トン切りの目いっぱいです、うん、ただ想像が伸びたケースはね、二差しもあるから、うん、まだ全部見て、うん、それが決まったとするとオーラスの親は本当に、はい、有利、うん、大爆発の可能性もあるしね、うん、そっか、そうしたら点数を伸ばそうっていう考えに、うん、あ、これですよね、はい、先にこれでパワーワンかイーソーもあるけど形は決まりましたから、はい、あと安全な方ね、親の筋って思いましたね、パワーワン、リャンカンリャンメンのイーシャンテン、さあ石田もチャンス点になってきました、イーシャンテン、カンリアソー6球ソー白来た、カンリアソーテンパイ、ここからまた手代わりもあります、うん、あ、はあ、あ、そっかそっか、そうだ、松岡の上がり、ね、流派1300、石田来たかと思いきやここは松岡がさっくりと流派で上がってまいりました、うん、
親で稼げるのは理想だけど、はい、ってことですね。はい、今の展開的にはちょっとね、うん、じゃあ見てまいりましょう。親場の手配、ちょんちょん。親はいいピン。役牌は切らない方がいいですか。まあ一旦ペイとか、9万から何局となっています。トライピン、ドラドラ、大谷いいっすね。はい、チューンが重なった打ちだ。ただ下茶が、うん、仕掛けづらい、まだ下茶と、はい、下茶は親の石だ。両ピンなん、ドラはいいピン、両面固定、役をつけに行きましたね。はい、リーチを打たない構え、はい、できるだけ両面形を作っていって、はい、いいふうに仕上がればベストと。はい、この石田の親はかなり来ると見ていいですか。どうですかね、そんなに、まあ、状況、その点数稼がなきゃいけないっていう状況でもないから、うん、親を落としたとしてもまだ、そうですね、ものすごく点数稼がなきゃいけない状況だったら、まあ、絶対来ますよね。そうでもないっていうことですね。ドイツが4組内田です。もう両面ができます。もう大谷がいいシャンテン、ウソチーあたりから入ってもおかしくないね。3色で、あ、そっか、差し子の3色、ありそうですね。ダブナ、いや、周りが進んできちゃってる。お布団やっと重ねた。洗濯、炭素1枚切れ、いや、そう、あ、ダブナポンテ、はい、おー、来るのか。石田はちょっと辛そうですね。はい、厳しいのかな。小さな手もありますけどね。安全牌ってことですか、うん、あのリーチのみの手を打たないってことで、カンパス入っても困っちゃうから、まあ、仮にカンパスを失敗しても、お、はい、これでいいシャンテンになりましたね。いいシャンテン、追いつけそう。その後何泣けるケースもあるじゃないですか。はい、松岡にしたらそっちの方がいいってことですね、リーチで無防備になるよりも。はい、ローピング2枚切れ、まあ、キューピン2枚切れ、これでいいペコできた。どうだ、いいシャンテン、まだ入らない。松岡いいシャンテン、何も生きてんのもね。生きてます。チートいつもある。3万持ってきたところ、2万が1枚切れ、ウーマン、まあ、3色にしなくてもいいから、ウーマンもありますよね、ドラドラ、これ上がったらまた大きいですよ、今の方です。3色は見ます。このトーンは出ていかない、苦しいとこに行っちゃいました。松岡もローキューピンがかなりきついな。もうないんじゃないか、ローキューピン1枚も。あ、キューピンなしでしょ。ないですね。ないね。リャンソも残り、リャンソ1枚、大谷。じゃあまだ親はチャンスじゃない。はい、ドラいけるか、石田、うん、まずはパーピン、白か、テンパよりも大きいかな、白だ、
ドラを重ねます。お、血入れるわ。これはね、さすがに血入れましたね。はい、ドラもちもち松岡が牛ピンの血、何が生きてんのよね。何の後付けで上がることができます。あ、血取り先輩。うわ、ウーマンか酸素か、どっちが良さそう。酸素は石田の現物、酸素2枚切れだもんね。酸素でも数素も4枚見えてるから、はい、ウーマン短期、ウーマンは R1 枚、何2枚、うん、いやー、他には何止まると思うんだよな、うんうんうん、9ピンチが入ってますもんね。はい、あ、泣いた天杯、トーンなら上がれる。トーンは1枚、1枚どこに何が流れるか展開が変わります。乱走短期に待ち返していますが、ここに2枚ないです。ないんだ。ただ内田からの折りはないか、乱走、うん、ないですね。ジーマン、ジーマン危なそう。心配乱走は石田に通る、松岡は分からない。言いそうでも4枚見え、うん、安全度ですか、はい、まだ自慢短期、この乱走オープンいいシャンテン、下が食い込んできてや、止まるのか。でも止まるのがすごいね。いや止まんないよ、止まんないな、切ない。内田さん仕掛けましたね。ここで石田に流れた難が松岡に宝珠の2000点。しかしまだ終わったわけではありませんよ。そうです、そうですね。今度でも全員が浮いてしまいましたからね、はい、どうしよう、どうすればいいですか。純粋にやっぱ浮き目指す感じ、うん、2局で8100点稼ぎに行くか、行く感じでいいですか、うん、一旦止めましょう条件を。あ、止めないですね、まだラス前だからね、はい、止めませんでした。あと2局で8000点ん、うん、8100、まあまあそんなに点数実際いらないですけど、はい、あの、まあ、全員浮いてしまいましたからね、うん、いやうちはそんな気がね、またねガラッとね捕まされちゃいましたね、はい、なんか流れて泣いていいシャンテンでしたから。さあ、ウソドラ、一打はドラが1枚です。一目打つは完成、チュンが統一の松岡、石田は最低限27400の3着、はい、3着誰か沈みますもんね、274持った時は、うん、この曲1326とか上がっておけると、うん、ちょっと楽になるかなって感じがしますね。まあ漫画上がればそれ一番理想なんだけど、はい、じゃあこの流派とかも出た時に泣いて2000点、まあ、ダメか、まあまあそれもね、もう残り1曲あるから、うん、そうですね、かけ、それにかけるも、うん、あり、もうこうやりながら考えなきゃいけないわけですよね。出たらどうしようって、いつ牛ピンを嫌っていきます。まあ、ドラが重なるのが一番わかりやすいんだけどね、はい、嬉しいです。ドラは山に2枚、あ、来たよ、一通です、こいつ、はい、あ、もう一つまで、その時はドラを手放してもいい形、うん、それだといいですね、うん、さあ、魚谷も何でしょう、酸素を引き入れての点、イーシャン点、ローマンで2面固定、このローマン内田が止まりましたが泣きません。ガンピ引ける、はい、ローマン打っとくと後の変化が結構ね柔軟になりやすいんですよね。うん、チーピンとか切るより、例えばローピン引くと、はい、かなり広い形になりますよね。うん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 、うん、チーピンが生きてきますね、うん、
じゃあローマンがおすすめの一打ですね、うん、僕もローマンいいと思いますよ、はい、さあ本一染めていく間に合うか。松岡すごい手のいい手になったね。本当だ、刺し子の三色単品三色ドラ、多分リーチ打ってくるでしょうからね、これは、はい、面単品ドラ1最低。いやまた6000オールあるんじゃないですか、うん、あ、小ドラ来たよ。あ、サブロソ1リーチ怖い、もう怖い。中継だとしリーチ、え、これどうですか医者の立場だったら。でもニャンソーは通ってるのか、うん、そう現物ここでも勝負どこにするんじゃないかな。はい、勝負どこですね。メンタンピンドラは松岡、酸素がここにあんこ、結構薄いサブロッソです。もう酸素がない、ローソーが残り2枚。バーピン現物、バーピンク、うん、勝負ここはリューファポン、はい、トンでも場合によっちゃ泣くかもしれないね、うんうん、もうこうなったら泣きますか。リーボも出てますよ、うん、目いっぱいローピンでしょうもん。勝負だ、ここが勝負どころ、そう思うか。通っちゃうと厳しい、そうですね、ようやくここで勝負。いつも足が強い、ね、石田ですが、ここは行ってリューハのポン、うん、どっちが正解なの教えてほしい。3万トンあるよ、ありますね。3万トンは3万1枚1枚ずつトン、はい、トンも1枚。いやそして松岡の町サブローソー、ローソーが2枚、力が入る石田、ここは勝負どころ、うん、大谷もいいシャンテン、いやどうなる、上がったらまた変わる、ふぅ泣きません。あ、3万がなくなった、うん、トン1枚のローソー2枚、関連マンでも上がり目なかったですからね、ヤンマン2枚くらいがあったから。厳しい状況が続いてしまうんで紹介した。ローソー2対トン1ですか。はい、2-1です。もう2人に行ったらどっちも止まる牌ですよね。つま数案はあんのかな、数案で差しごろちやっぱね、その人、はい、数万が現物ですけどね。うーん、親に履いていくからな、どうしましょうね、はい、さあここはどうするか、最後のツモ最後、なんだ、うパーソーか、パーソー通ってないけどチーソー3枚見え、4枚見え、うん、行きやすいですね、固定してるってことになりますもんね、うん、ここは押していいですね、うん、いやだ、いや親に最後あるからツモが、うん、折り合い方がいいと思うけどな、うん、パーソーだってねシャンプーしかないんだ、うんうん、まあまあ、テンパイも大きいですからね。はい、大きいです。2人テンパイで流局もう1局できますからね。石田と親番松岡の2人テンパイで流局連チャンです。南三局の一本場、ドラが急走、現状石田の1人沈み、石田プレオフ圏外となっていますが、この2局でどうなるか。現状は稲岡がプレオフ、稲岡もヒヤヒヤしながら見ていることでしょう、うん、本浪とか、本浪と、本浪と石田ですね。そうです、ポンポンポンってしてきます。仕掛けなさそうだけどな、うん、
ドラを持ってきたのは松岡。ドン1枚目スルーです、うん、ですよね、うん、白が2枚切られました。翻弄チータもあるな。はい、お、来た、来てます。さあこれでどうでしょう、仕掛けもあるかもしれない。9万出た、スルー、うん、翻弄チータ医者の手だかな。はい、全部おたかつ、あ、なんだけあるか、風合いなんだな。そうですね、馬のがいいかな。これ馬重なっちゃったら1600、それでも、うん、リーチもあるかもしれない。はい、リーチ打って残忍状況ならば、あ、あ、これで仕掛けるんじゃない、さすがに次は。次ポンだ、全部生きてません。 E1、Q1 とんな、この E1 がでもなかなか出ないかもしれないね。はい、すごい手上がるかも。何のポン、捨て牌はすごいです、うん、ちょっとこれなんか行きづらいですね、このポン、うん、あ、イーションテン、チュン打った、イーションテン、あ、チュン2枚切れ。E1 はまだあるのかな。1枚生きています。 Q1 も1枚、はい、全部生きてますね。トンも1枚、キューピンが2枚ん、キューピンはいらない、あ、キューピンは、あ、ごめんなさい、3点倍った。9万とトンのシャンポン、 E1 を大谷からポンしました。大谷はあれか、ピンフの形になった、ね、はい、これで翻弄トイトイ、もう満貫の天パ売れています。ここで上がれば石田は大きい、これはかなり大きいですね。はい、うん、大谷も受けた、もう大谷も打ったらあれですからね、うん、マイナスいっちゃいますから。トン、ここに来た、ただどうだ、天パ入ったら打つかもしれないな。嘘、一枚切れだから内田8000打ってもなんだって感じですか、うん、大丈夫な感じですか、ね、打ちたくはないですよね、8000。まあ、打ちたくは当然ないです、うん、9万があと1枚、うん、あ、これでもうトンボ打ったんだ。はい、これで手が止まりました。おお、石田大きな積も上がり、ここは2000、4000決めてきます。翻弄トイトイ、ここで爆発2100、4100、来ましたね、リトルマシンガン来ましたね。いやー、これでまた石田が上に上がって、稲岡がちょっとうっとなる、トップに立ったよ、状況です。トップに立ったのは石田さみ、え、最後始めてますけど、うん、でも石田は、うん、高2とかダメですね、打ったらダメですもんね。ウォータニも同じように高2打つと275、あ、でもラスではないのかな、どこに打つかにもよるけどね。そうですね、どうすれば降りればいいのかな。まあそうですね、ウォータニもじゃあ降りればいいですか。あ、まあ降りれば当然いいんだけど、ただ、はい、加点したい、うん、手配ちょっと今見てなかったんですけど、どうでしょう手。こちら一目つかせ、まあまあいいか、泣いて上がりかもしれないですね、うん、ペンサンピを引き入れる松岡、これどっちが合ってんだろう。卓上だと32700なってるね、石田。あ、本当だ、石田325の表示に325だと52はもう打てないんですね。はい、あ、多分あれが合ってますね。ああ、はい、失礼しました。白がんこになったのは松岡、ローソーが縦に来ます。大谷イーシャンテン、ここは考えます。
2004世の親かぶりでも大丈夫ですか。2004世の親かぶりは 1.8 エコミを 2.8 エコミではダメだ。2004世はダメです。じゃあ1回上がりますか。難しいですね。なんか一瞬で。お、ドラドラ。あ、本当だ。ピーフドラドラ。ウータニが3900つの電配と。チーマン短期。これだとだから上がっても別に変わりはない。ね、うん、チーマン短期です。ウータニローソーチーズの電配ですね。ローソーチーズの電配はウータニ。打たない。ピンフでもうリーチ打たないということでね。はい。G1 に続行してますね。G1 短期は松岡です。ジトイツ。でもこれ大谷さん打って松岡さんにロンって言われたらヒヤってしますよね。うん、そうだね。うん。なん勘はしないか、どうしよう。勘ドラ乗んないからね。ただ降りることを考えると、そうですよね、勘しない方がいいのかな。32歩でしょ。んどうすればいいの。ここは大谷考えます。え、こっちはどっちを推奨しますか、佐々木プロ。難しい、ね、難しい。なんなくなっちゃうもんな。難しいな。でもみんな普通に手進めてる感じですよね。まあ、しない方がセオリーかもしれないけどね、うん、もしリンシャンで積もったりしたら、そっか、っていうのもあるかもしれない。あるな。いや、大谷ここは大事な局面。考えましょう。勘です。リーチに来る人がいるかどうかもあるからね、はい、この局は。そっか、この難を見せることによって、うん、ドラドラも切っていきました。一度もいいシャンテこれでスチーソーに変える。スチーソーに間違え、ローソーチーソー、チーソーがもうない、うん、ローソーが残り1枚。リーチかサブロー。生点闇点役なし、上がれない。これは石田も打っても、ルアどうなるんでしょうか。オーラスです。内田もどこまで行くのか。スーソーは行く。このスーソーが松岡の上がりとなりました。白1300です。さあこれで最終オーラスが終わりました。トップから石田、2着に大谷、3着松岡、4着内田の並びで終了です。さあ改めて成績も見ていきたいと思いますが、この4人は、まあ、プレーオフ進出、はい、そして稲岡惜しくもプレーオフを逃してしまった感じですかね、うん、はい、この後選手を呼びして詳しくインタビューをしてまいりたいと思います、はい、準備に移らせていただきます。お疲れ様でした。石田プロ、大谷プロにお越しいただきました。お疲れ様です。まずは石田プロからですね、本日にあたってちょっと考えた作戦とか、そして戦ってみてどうだったか教えてください。はい、はい、ですね、今日の最低目標はまず35以上マイナスするとプレーオフから圏外になってしまうので、はい、まあ、そこは最低目標で、はい、
で、まあ、1回戦はもちろん今日のメンバーって上位3人が3人がいるんですよね、はい、去年の決定戦メンバーがちょうどいて、はい、私の中では結構決定戦と同じぐらいの気持ちで今日打たないと本当にやばいぞっていう気持ちがあって、で、あとはやっぱり1位でプレーオフを迎えるのって他の2位3位に比べたらすごく有利に戦えると思うんですよね、うん、やっぱターゲットにならないし、はい、直対とはいえやっぱ1位の方が有利なので、できれば1位狙っていこうっていう気持ちで今日は、まあ、いつも通り行くのが一番ベストかなと思って打ってたんですけど、はい、いつもの自分の打ち方で普段通り、そうですね、割と自分通り打つのが一番、はい、あの、うん、自分の中で自分が一番強いのが自分通り打つことだと思うんで、うん、まあ、普段通りは基本打って、はい、まあ3、4回戦はちょっと考えていこうかなっていう感じですかね。で、実際打ってみてどうでしたかね。結構苦しい場面最後は、まあ、自分で苦しくしちゃったかなっていうのもあって、結構まあ何点か反省点があって、普段リーチ打たないとこリーチで決めに行こうっていう簡単なこう、はい、結構甘えみたいなところが出ちゃって、うん、決めてんでしょっていうのとか、まあ、むしろちょっと引き気味になっちゃってで、はい、放銃になっちゃった曲とか、うん、内田さんに3ピン放銃したのは本当にやってないなと思って、うん、あれは泣いてないからやっぱり、そうですね、泣いてないのが一番最初に頭によぎっちゃって、うん、もうちょっと考えるべきだったんですけど、まあ、ドラが1枚あればまっすぐって進行していこうかなと思ったんですけど、うんうんうん、やっぱりダブナンとドラがあってとかいろいろ打点考えちゃったら、やっぱあそこで引いちゃったのが結構今日負けたら範囲かなと思ってやってました、はい。あの4回戦のトーン一曲ですね、あの石田さんの守備が光るような、こうみんなが押してて一人の点かなというところで3ピン切れば自分もテンパイルを取れたんですけど、うん、あ、そうですね、6ピン3射が切ってて、まあ、ラオちゃんとやめて3ピン打ってたら跳ねまんですかね、跳ねまんですね、相手でね、なんか一瞬の甘えが結構命取りになるので、やっぱりあそこはいつも普段3ピン打たない以上は我慢しないと、ここで打っちゃったらもう取り返せなくなっちゃうんで、やっぱちょっとじっと我慢してチャンスが来る時まで我慢しようっていう気持ちです、はい、で最後あのあまり見ない本郷トイトイ、うん、ね、チートイかね迷ったんですけど、はい、やっぱチートイにしてもハクがやっぱ2枚切れてるんで苦しいんで、うん、まあ、仕掛けれるか、親の現物に一応いたんでトンと、はい、あのもだけがいたんで、まあ、一応親が普通にまっすぐ来たら泣けるかもしれないし、もう、もう本当にあそこはもう自分の勘を信じて、まあ、チートイよりも多分トイトイの方が上がりやすいんじゃないかなっていうのにかけました。最後の1枚でしたからね、はい、はい、お疲れ様でした。そして大谷プロ、はい、まず自分で考えてきた作戦とかあれば、それで戦ってみてどうだったか教えてください。いや、そうですね、はい、あの、まあ、とりあえず1位目指そうと思ってたんですけど、うん、ちょっと1回戦がちょっと戦う気持ちがちょっと足りないかったからラスって、うん、2回戦が、自分のちょっと読みを信じれなかった局面が、うん、ウーピンとキューピンのシャンポンじゃなくてカンスピンのがいいと思ってたのに、はい、安直にちょっとやっぱりなんかキューピンもし、うん、上がったらとか考えて、うん、はい、キューピン2枚あったんだね。あったんですか。そうなんだ。いや、スーピン1枚だったんだけど、あ、そうなんですね。いや、カンスピンにしようかなと思ったんですけど、やっぱりちょっと打点逃した時が嫌だなと思って、うん、はい、カンスピンできなくて発声補充になっちゃった曲とで、なんか2つ合わせて、あ、今日ダメだなと思ったんで、3回戦からはちょっともう気持ち切り替えて、まあ、プレーオフに残るっていう目標にちょっと切り替わりましたけど、はい、それを目指して頑張ろうかなと思いました、はいはい。印象的だったのが1回戦のカンウーピン追っかけリーチ、はい、内田さんからリーチが入っての追っかけリーチ、うんうん、やっぱりあれはこう直対する内田さんからリーチが入ったから追っかけるぜみたいな、てか対して手代わり牌そんなにすごい良くなる牌も対してなかったんで、まあ、降りるつもり、チーピンとかですか、まあ、一応あるんですけど、うん、3ピンとかね、チーピンとか、はい、はい、なんか、まあ、降りるつもりは1ミリもなかったんで、だったら積もって倍満にしようかなと思ってぐらいです。そういう考えの方が強かった、はい、別に内田さんだからとかじゃなくて、普通に自分降りるもう何持ってきても打つつもりだったんで、うん、はい、そうですね、はい、ありがとうございます。さあ、ここで成績をご覧ください。出ましょうね。まずは、はい、上谷プロが本日マイナス 26.0 でトータル 52.4、
そして7位の石田プロが本日マイナス 17.8 でトータルが 61.0、 7位8位となりました。ということは、魚谷プロが、11月の13日の火曜日ですね、先に戦うプレーオフです、はい、そして石田プロが11月の14日の、はい、あと後半戦ですね、となります。プレーオフに向けて意気込み、そしてファンへメッセージをお願いします。まずは石田プロからお願いします。はい、ですね、去年決定戦で全く自分の麻雀というか全く何もできなくて、今年1年その思いをすごい胸に持ってやってきて、まあ、今日本当最後の最後までプレーオフが決まるか分かんなくて、もう結構厳しいけど、やっぱりいろんなとこ行ったところの時の皆さんの声、今年こそは絶対っていう声が、まあ、頭の中によぎって、ここで諦めるわけにいかないなと思って今日踏ん張れたと思いますので、プレーオフもちゃんと直対での条件戦とか得意なところとかいろんなところ出して勝ち切ろうと思いますので、これからも応援よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。大谷プロお願いします。はい、そうですね、ちょっと順位的には8位でプレーオフってことになっちゃったんで、ちょっと不利な順位ではありますが、2位までが35ポイント弱なので、宅内トップになれば決定戦なので、全然悲観せずにまだ可能性いっぱいあると思うので頑張ります、はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。お二人ともお疲れ様でした。お疲れ様でした。ありがとうございました。それでお願いします。あ、ちょっと順位が間違って、松岡が2位に表示されていたんですか。松岡さんは3位で、はい、申し訳ありません。次は松岡プロと内田プロですね。お疲れ様でした。お疲れ様です。どうぞどうぞ。あ、松岡さんの M。 あ、そうです。はい、まずは松岡プロ、内田プロ、お疲れ様でした。お疲れ様でした。まずは松岡プロですね、始まった時は11位からのスタートで、終わってみれば3位と、自分の中で考えてきた作戦、そして戦ってみていかがでしたでしょうか。はい、今日戦っていた方たちが1、はい、2位、4位の方だったんですけど、はい、前回の決勝メンツで、わ、怖いっていうのが、まあ、あったんですけど、私は上がるしかないので結構前のめりに行こうかなというのは最初に決めてました。はい、そして戦ってみていかがでしたか。結構展開も良くて、方順に回ることも1回ぐらいしかなくて、前回についてたのかなみたいなのは。でもなんかこう弱気にならずにリーチリーチでもまずは攻め込んで、うんうん、あとはこうちょっと見ながら受けもしたり、うん、闇点にできるように手組みをしていったりとか、見事な戦い方だったんじゃないかなと思うんですから、佐藤プロ。そうですね、まあとにかく点数稼ぎたいところで6戦のところ非常に大きかったし、まあ、内田さんはあの曲の上がりの和紙があったんですけど、実はねサブローキューピンの上がりの和紙があってちょっと痛かったんだけど、うん、まあでもあれが一つポイントになったんじゃないかなと思いますけど、大きい6戦本でしたね、うん、はい、そして内田プロ、はい、まずスタートが1、そして終わってみて1と、うん、考えてきた作戦があれば、そして戦ってみていかがでしたでしょうか。ごめんなさい。そうですね、松岡さんみたいになるのが理想でしたけど、今日は松岡さんの日だったから、そうですね、なんか 1,2 回戦もダメなところから少し上がれて、減らさないように、はい、増やすっていう気持ちからもう減らさないようにみたいな、はい、ただ日よるばっかりだと、なんか手も死んできちゃうから、ただ勝負軽い手しか入らなかったから、はい、オーラスの振り込みが2回、大きい順位あれになってしまいましたけど、はい、でも止めらんないからいいかなみたいな。最後の攻めっぷりとかもすごいな、やっぱりみたいな。そうですね、最後まで攻めるのかっこいいなって、二人がブイーンってくるんだよ、もう。最後までかっこよかったです。はい、ここで成績をご覧ください。出ません。
いよいよプレーオフですが1位3位ということで同卓なんですね、はい、そうです。またやるの。いやもうちょっと11月の14日の水曜日後半、あ、ん11月の14日の水曜日ですよね。あれ1357、11月の13日のあれ違う、11月の14日の水曜日。え、本当ですか？これ違います、私が書いてるのが間違ってます。こっちですね、11月の14日の水曜日の1357が後半戦です。はい、はい、先生席をお願いします。はい、出ました、松岡プロが 40.7 でトータル 74.7 の3位です。そして内田プロが首位を走りました、トータル 106.6 の1位。さあ、プレーオフに向けてまずは松岡プロから意気込み、ファンのメッセージお願いします。はい、今日プレーオフに残れるかわからないところにいたんですけど、はい、プレーオフに残れてうっかり3位まで上がれたので、この調子でプレーオフも頑張りたいと思います。はい、11期決定戦以来ですかね、はい、もしの。そうですね、はい、はい、ありがとうございます。内田プロお願いします。はい、守れるポイントではないので、はい、ちゃんと戦って、はい、できれば決勝にまた乗りたいなと思ってます。はい、前期も決勝に乗ってますからね、3回目の決勝ということで、はい、ありがとうございます。お二人ともお疲れ様でした。お疲れ様でした。そして佐々木プロ、本日も一日ありがとうございました。ちょっと一旦成績出ますでしょうか。ここで最終節全択が終了しまして、プレーオフも決まり、そして入れ替え戦も決まりました。16位のトントンプロ、そして B リーグですと黒沢プロ、小島優プロ、そして C リーグの1位大久保智美プロで入れ替え戦を行います。入れ替え戦が10月の24日の水曜日、来週ですね、17時から同じ公式ルールで4半チャンを戦います。11月の7日ですね、5時から4半チャンを戦います。解説が再来週ですね、大谷由美プロ、解説は大谷由美プロです。そしてプレーオフが11月の13日の火曜日、2468、11月の14日の水曜日は13572で戦います。ぜひそちらもご覧ください。そして17位から20位の4名は呼吸となってしまいます。はい、さあ皆さん、本日もご視聴いただき誠にありがとうございました。では本日はこの辺りで失礼します。ありがとうございました。さようなら。